神戸事変、続いて甲信事変、この2つの事変が起きました。でこの2つの地方を通じて清国は朝鮮への干渉をますます強めていくんですね。でこれはさすがに時代派と言われた人々も困ったんです。あまり清国に干渉されるのは嫌だ。そこでこれを嫌った国王や民衆の一族は何をしたかというと、なんと今度はロシアに接近するんです。ロシアに軍事的な保護を求めるなどして接近しました。でこれを盧朝密約、つまりロシアの朝鮮ですね、盧朝密約事件と言いますか。でこれも清国ではないです。これがやがてバレてしまいます。でバレた清国は怒って遠征外を派遣して朝鮮に対する圧迫を強めました。ますます中国になって、朝鮮は中国になってしまうんですね。まあ、こうして、でも、ロシアもこれ軍事介入してくるということ、してくるきっかけを作っちゃったんですよ。さらに。要するに、朝鮮半島がロシアの介入を招いちゃったんですよね。朝鮮半島側で、勝手に、まあ、言葉悪いけど。で、この結果、朝鮮半島は日本、清国、ロシア、この3カ国がお互いに意見を言い合う勢力争いをする舞台と化してしまいました。でその背景には我が国から清国で、さらにはロシア、次々と接近する、ね、朝鮮が接近することで他国からの干渉を逃れたい、ね、日朝修好条約を結んだ直後でも日本の干渉を受けたくない、だから清国になった。でも清国の干渉を受けたくない、だからロシアにですよ。でコロコロと変えていくわけですね。このような朝鮮政府の姿勢もあったんですよ。ある意味朝鮮政府のそういう姿勢がこのような事態を招いたと言ってもいいでしょう。でこの三つどめの争いですね、日本、清国、ロシアの三つどめの争いはまず日本と清国との間で白黒をつけることになりました。明治27年、1890年です。朝鮮の民間振興団体である東学と、この東学党がですね、この東学党の信者が中心とするのは中心とする農民、東学党の信者を中心とする農民が朝鮮半島の各地で反乱を起こしました。でこれはこの東学党が起こしたということで、東学党の乱と昔は言ってたんですけども、最近はいや東学党よりも農民が起こした、農民が中心になって起こしたからこういうべきじゃないかと。最近の教科書ではです、皇后農民戦争と書かれていることが多いようです。まあ、いずれにせよ1890年に反乱を起こました。でこの反乱を起きた時に清国は朝鮮半島から朝鮮政府からの要請を受けて軍隊を派遣します。でこの時に清国は天津条約に基づいて、先に出きましたね、天津条約に基づいて日本に派兵したということを通告します。でそれを受けた日本は負けじと派兵します。で日清両国の兵士によってこの皇后農民戦争は鎮圧されます。でしかしですね、反乱後にですね、朝鮮、このままじゃなくて、朝鮮国の内政をなんとか改革しようじゃないかというふうに日本が提案するんですが、清国が拒否したんですね。でこれでごたごたが重なります。でこのごたごたが重なって、お互い軍事力を持ってて、そのごたごたが長く続いたことで、とうとう両国は武力衝突してしまったんですね。いわゆる日清戦争の始まりです。こうして日清戦争が起きました。